ご視聴ありがとうございます。今回はヒロシが純と新平を従えて松本たちと戦うストーリーの解説をさせていただきます。ここからはネタバレを含みますのでご注意の上ご視聴ください。水崎が学校に向かっていました。そして水崎の後をつける2人組がいたのですが、水崎がそのことに気づきます。すると2人組が水崎に歩み寄り、水崎に愛徳の者だろと言って声をかけ、松本と名前を名乗った後に加藤は何と言っていたと問いかけます。すると水崎が後ろから石で攻撃して逃げてきたと聞いたと伝えると、松本がその通りだ、もちろん喧嘩に卑怯も減ったくれもない、しかしこのままでは納得できないので広志との決着をつけたいと伝えます。すると水崎がやりゃいいんじゃないのと答え、その水崎の軽いノリに松本が戸惑います。そして水崎はこれから学校に行くから広志に会わせてやると言って松本たちと一緒に電車に乗り込みます。その後半信半疑で電車に乗った松本の連れが水崎を疑うのですが、これまた水崎は軽いノリで、楽しいイベントなのでギャラリーは集まってくるかもしれないが心配する必要はないから気軽に楽しんでくれと松本の連れに伝えます。そして愛徳の最寄り駅に到着後、水崎が1軒目が終わったらヒロシに話をして行かせると伝えます。ただしヒロシが朝から学校に来ているかはわからないと付け加え、ほんじゃねと言って軽いノリのまま水崎が学校に向かうのですが、松本の連れが信用していいのかなと松本に問いかけます。すると松本はなるようにしかならねえよと答えます。松本は強いだけではなく肝も据わっているようです。その後学校に到着した水崎がヒロシのクラスの教室に向かったのですが、まだヒロシが登校していなかったためヒロシの家に電話をかけることにします。その頃松本たちはいくら待ってもヒロシが来ないので通りかかった高校生に声をかけて愛徳の場所を尋ねるのですが、松本は紳士的な口調で話しかけ愛徳の場所を教えてもらった後はお礼を言って男としての器の大きさを見せていました。その後松本の連れが愛徳の場所を聞いてどうするんだと問いかけます。すると松本は場合によっては愛徳に乗り込むということを示唆します。一方の水崎は広志だけではなく徹とも連絡を取ることができず、困り果てた水崎は取り急ぎ1年コンビの元に向かうことにします。その後松本たちはこれ以上待ち続けても広志が来ないと判断し、たったの2人で愛徳に乗り込む決断をします。その頃水崎は1年コンビと松本たちのことを話していました。するとここでようやく広志が現れ、水崎が広志に駆け寄り松本が来ていることを広志に話すのですが、広志は勝手なことをするなと言って激怒します。そして松本が兵隊を何人連れてきているかの確認をします。すると水崎が2人だけだと答えると広志の態度が一変し、たった2人で来るようなバカはと捕まえてみんなで愛徳の怖さを教えてやろうと発言し、それを聞いた新平と純が参戦を表明します。すると水崎がそんなことをされたら俺が騙したことになるからやめてくれと言って広志を説得するのですが、広志は聞く耳を持たず後輩2名を引き連れて出陣します。一方の松本たちは愛徳に向かっていました。しかし乗り込むと言ってもたったの2人でどうやるんだと松本の連れが疑問を投げかけていたその時、広志たちと松本たちが鉢合わせになります。すると広志がなんで松本たちがここにいるんだと水崎に問いかけるのですが、松本たちが2人で愛徳に乗り込もうとしていたことに気づいた水崎が唖然とします。その後我に帰った水崎は松本に約束は守った、後の2人はギャラリーだと伝えます。すると松本におべんちゃらを使う水崎に広志がぶち切れて水崎に白山に転校しろ、さらにいじめるぞと発言したことで今度は水崎が広志にぶち切れます。水崎にしてみると地元で広志と徹が好き放題に暴れるせいで周りが敵だらけになっているためかなりフラストレーションが溜まっているようです。しかし水崎の広志へのクレームがその後もひたすら続いたことで徐々に広志の顔つきが変わり始め、広志が分かったから帰れと言って水崎を睨みつけます。すると危険を察知したのか水崎は分かればいいと言って帰っていきます。その後松本が広志に決着をつけようと伝えます。すると広志は決着は前回でついているので
今回は袋叩きにすると答えるのですが、それを聞いた松本の連れが、袋にしたければ大勢連れてこいと啖呵を切ります。するとひろしが、俺たちは3人いれば十分だと発言するのですが、それを聞いた松本が、俺とやるのが怖いのかと切り出します。するとひろしは、そんなありがちな挑発には乗らないと発言します。さらに、俺たちが戦うと引き分けで終わる可能性が高いので、そのまま引き分けで返すほど俺は優しくないと発言するのですが、それを聞いた松本が猿芝居をして、石を持って不意打ちをして逃げて帰った男が俺と五分かと言って、ひろしを蔑みます。さらに松本の連れがひろしを罵ります。するとそれを聞いた純がぶち切れます。そして新平が、やりましょうとひろしに声をかけるのですが、ひろしが動こうとせず、焦る愛徳メンバーを見た松本が不敵な笑みを浮かべます。するとここで純が上着を脱ぎ始めます。そして先陣を切って松本の連れに攻撃を仕掛けるのですが、あっさりかわされて逆襲を受けます。するとそれを見たひろしが松本の連れに鉄槌を食らわせるのですが、すぐに松本が動いてひろしに強烈な一撃を食らわせます。その頃水崎は文句を言いながら家路につこうとしていました。するとそこにトールが現れたので、水崎が全てを話します。一方のひろし連合は、純が孤軍奮闘し頑張っていましたが、新平が何もできない状況が続いていました。するとひろしが新平に喝を入れ、ようやく新平が動き出すのですが、なかなかうまく噛み合わないようです。すると松本がひろしに改めて攻撃を仕掛けて、意地でも怠慢を張ろうとしないひろしを挑発します。するとひろしは松本の挑発には乗らず、何もできていない新平に指示を出したことで、新平が無理をして戦いに乱入するのですが、ここで新平はまさかの延髄斬りを敢行します。しかしここで松本の連れが純の攻撃をかわしたことで、新平の延髄斬りは純にヒットしてしまいます。そして新平自身も倒されてしまいます。これでひろしは究極のピンチを迎えてしまうことになるのですが、そこにトールが猛スピードで走ってきます。すると松本の連れがトールにすごむのですが、トールは平然とした顔で松本の連れに、お前が喧嘩と問いかけ、違うと言った瞬間に攻撃を仕掛けます。そしてあっという間に松本の連れを倒します。するとそれを見たひろしが松本に、また立場逆転したなと言って松本を嘲笑います。そしてトールに早く片付けようと声をかけるのですが、トールは怠慢勝負を受けないひろしを一喝します。するとひろしは、逃げているのではなく世の中が甘くないということを教えているだけだと答えるのですが、それを聞いたトールが、相手がひろしと勝負をするために危険を覚悟の上で兵隊を連れてこないで男を見せているのであれば、それに応えるのが男だと発言します。するとそれを聞いた松本が、トールの男気を称賛したことで気分を良くしたトールがにやけた顔で見届け人になることを宣言します。するとそれを聞いた松本が、卑怯な手を使いたければ使えとひろしを挑発したことで、ひろしの卑怯な魂が燃え上がるのですが、松本は何ができるんだと余裕の表情を浮かべ、トールは男らしく正々堂々と戦えとひろしを諭します。しかしひろしはトールの言うことを無視して、何を思ったのか新平を起こして、新平に責任を追及し、その後新平を抱き起こして、新平のことを盾であり道具であると発言します。するとそれを見た松本が呆れ返って帰ろうとしたことで、ひろしがトップロープではなく今回も隙を見せた松本に新平を振り、その新平にドロップキックを浴びせて新平もろとも松本を倒します。そして今回もひろしと松本の対決は破天荒な結末になりました。今回も素晴らしいストーリーでしたが、個人的には負けてもいいので、ひろしが松本と戦ってほしかったです。よろしければ次回の動画をチャンネル登録をしてお待ちください。ご視聴ありがとうございました。